H ニュースチャンネルへようこそ。安全で幸せな1日を。おかえり。皆さんこんにちは、私です。今日は型中日記の第15章です。他のファンクズ本具への日記を読みたい場合は、上の情報バーをクリックしてください。差し押さえについて聞いたことがありますか？差し押さえ住宅の競売が多ければ多いほど、価格は安くなります。それはブラインドセールやブラインドドローに似ています。家が価格に見合ったものであるかどうかは外観や周囲でしか確認できません。そのため、安く買っても価格に見合った価値がないというケースも少なくありません。利益が出ないかもしれません。今日は差し押さえられた家に関連した超自然的な話をします。スーパーナチュラルコミューンの霊視が一人称で次のような物語を語ります。差し押さえられた住宅の市場では、取引価格が遠くにあるのは当然です。市場よりもはるかに安いです。私の前に座っているのは私の友人であり、今回の主人公です。差し押さえ住宅の持ち家割合は3割だが、今回は投資家の割合が7割。高尾市神福の別荘を目指しています。第3回オークションの基準価格は949万7600元。とても広い住宅用ビラです。入札前に対象物件に立ち入って検査することはできませんが、裁判所の競売記録から債務者が自己占有地であることを知ることができます。オークションが終わっていれば注文できるので、まずは現場に行って近所の人に聞いてみることにしました。しかし不思議なことに、私たちは昼と夜の間に少なくとも4、5回の旅行をしていました。近所の人にも話しましたが、近所の人は以前にも見たことがあると言いました。飼い主はしばらく似ていなかったので、逃げてしまったのかもしれない。本当に人が住んでいるようには見えません。やるべきリサーチ、やるべき街頭インタビュー、やるべき市場調査はやるべきだった。3回目のオークションの価格は確かに非常に魅力的です。議論の末の結論。入札してください。改札を待つ心はバケツ15杯のようなもの。拍手と落下の音とともに、それはやってきます。ついにここまで来ました。事務員は大声で次の事件を開こうと唱えた。高尾市神福の別荘が入札にかけられている。声をかけてください。左側の番号は1950、右側の番号は10、正面の番号は16、正面の番号は16、背面の番号は977、後ろは20番です。975万番、なんと、実際には4人の競争相手がいます。もっと大きな数字はありますか？来てください。1000万。聴衆全員の目が私たちに集まりました。すると店員は15番です。1回目は1000万、2回目は1000万、さあ、1000万、と叫びました。他に欲しい人はいますか？さあ、落札価格の1000万、15番です。落札金額が発表されたとき、私は両腕を上げてイエスと叫びました。手続きを済ませて、権利移転証明書を受け取ったら、いざ。私たちがその家を見に行ったのは午後4時近くでした。急いでいなかったので、時間を翌日に変更しました。この家は100平米近い土地を持っていますが、伝統的な建物です。光沢のある美しい外観もありませんし、モダンでもありません。それほど高くない外壁越しに外から見た時のバロック建築の壮麗さは、湖の源流を明らかにする特定保護区と関係しているのかもしれない。ここの建物の一般的な条件は、家の面積が土地の面積よりもはるかに小さいことです。その結果、ガレージのサイズが非常に誇張されてしまいます。ガレージには国交車を4台ほど駐車できます。玄関に着くと、郵便受けには様々な広告物や書き留め郵便への配達通知書が入っていました。要するに、出入り口が雑然としていて、あまり頻繁にやるようには見えませんでした。本当に人が住んでいないように、人が出入りしているように見えました。私は、広に沿い、ただ彼を見つめて、まだ蜘蛛の巣に覆われていたベルを押しながら歩いていきました。もちろん電気がないので音は鳴りませんでしたが、ヒロさんは諦めずに勢いよくベルを鳴らしました。
鉄の扉をノック、ノック、ノック、誰かが出てくる。それは家の中の誰かではなく、左右に住んでいる隣人です。どうしたの？ノックをし続けたところ、この家の新しい所有者が本であることが分かりました。近所の人たちが集団でやってきて、長い間蚊に出入りする人を見ていなかったようだと話した。この時、私は専門的なスキルのために本さんに言いました。本さん、警察と市長に来てもらった方がいいと思います。そうしないと、クリックして送信することができません。そこにリーちゃんが到着し、私たちが新しい所有者であることを証明するために、この家の落札証明書と不動産権利譲渡証明書を取り出しました。その後、李将は一言だけ言った。私は聞いた彼は長い間逃げていて、再びここに戻ってきたかどうかはわかりません。そこで警察が来るのを待って鍵屋さんに来てもらうことにしました。それから間もなく2台の白バイが遅れて到着した。私たちも証明書を取り出して彼に知らせました。私はドアをノックして叫び、前と同じことをしました。この時、鍵屋さんが来ました。鍵屋は前に進みました。5秒以内に彼はカチッと音を立ててドアを吹きました。内扉が開きました。10秒ほどかかりました。鍵屋のマスターはありがとうと言いました。15秒もかからずに800元を稼ぐことができます。将来仲介の仕事をしなければ、鍵を開けることも覚えます。差し押さえの記録は、ポイント&クリックによる取引であるため、ポイント&クリックによる支払いが完了すると、警察と市長が先に立ち去ることができます。当初は、建築規制により、防空堀として使用するためには、3階を超える3階を含む地下室を掘削しなければなりませんでした。これも例外ではありません。長い間誰も住んでいないことがわかり、歩いていると痕跡が残ります。私たちがその中を歩いたのは事実です。ところどころに靴跡がついています。基本的に家の間取りはごく普通です。1階から3階まで全て見て回りました。下に降りると地下があることに気づきました。私が押したんです。いいですか？ドアが詰まっていませんか？押しのけることができず、ヒロは、どいてください。食べませんでしたか？と言いました。話しながら笑いながら、私は彼が右足を上げて力いっぱい蹴っているのを見ました。彼が私を蹴り、地下室まで転がしたので、尿が漏れるまで笑いそうになりました。お腹が痛くなるまで笑いました。もちろん、現場で巻き上げられた粉塵は言うまでもありませんでした。次に聞いたのは、地下室で誰かが世界で最悪のまじないの言葉を叫んでいる音でした。水も電気もなく暗い地下室でした。もちろん何も見えませんでした。ヒロは登って行った。当時、私の携帯電話には懐中電灯がなかったので、2つ買いに行きました。懐中電灯を持ってきました。好奇心から私は今度は彼と一緒に下に横なって見てみる必要がありました。地下に降りてみると、地下室は10平方フィート以上と狭くはなく、瓦礫がいくつか積まれていた。空気は埃とカビの匂いで満たされていました。この匂いが大嫌いでした。私は懐中電灯で照らしました。光の中で落ちた粉塵が飛んでいるのがまだ見えますよね。隅にあるあれは何ですか？二人同時に写真を撮っていることに気づき、歩いて行きました。ヒロは金属製の洗面器を蹴り、大量の粉塵を巻き上げた。地下室はもう換気されていませんでした。私たちは必死に手を振って視界を遮る塵を払うことしかできませんでした。見たい場所を懐中電灯で照らすと、カモシカは逃げていきました。私たちはもはや懐中電灯を手に持つ必要がなくなり、いつもの友情は消え去りました。私たちは唯一の出口に向かって急いで、閉め、転がり、ドアに向かって這いました。外を走っていると、太陽が私たちの顔を照らしました。一人は輸血を過剰摂取したかのように青ざめていた。もう一人は悲しい葬儀に参列したばかりのようだった。なぜ彼はお化け屋敷に入札したのですか？長袖のシャツが半袖になってしまいました。誰が引いたのかわかりません。
靴がなくなってしまいました。ヒロもダメだ。彼のメガネがなくなり、カバンが家の中に残されたらどうしますか？この時、本は警察に電話するように言いました。私は受話器を手に取り、110番に電話しました。ここで、この部屋がお化け屋敷であるというニュースが爆発しました。通りすがりの匂い豆腐を売っている業者もそれを知っていた。私たちが見たものを説明しましょう。地下のため機密性が高く、入り口のドアのみが施錠されています。元の所有者は地下室で炭を燃やすことを選択し、亡くなりました。法医学者は少なくとも1年以上放置していたと述べた。私たちが目にしているのは、彼の衣服は無傷で、頭は露出しており、頭蓋骨は深く、眼球がないということです。たまたま顔が懐中電灯に向いていて、抜け落ちた髪の毛が残っており、地面には得体の知れない液体が乾いていて、ヒロが蹴り飛ばしたのは炭たらいでした。この時彼は何をすべきでしょうか？通常、差し押さえられた家と幽霊屋敷に入札する場合、選択肢は2つあります。1つ目は入札を放棄することですが、支払った保証金はすべて没収されます。2つ目は再入札で、どちらか1つしか選択できません。もちろん、最終決定は依然として本市が行う。最終決断は取り直し、入札を放棄していきなり100万以上を没収されなければならなかったからだ、とヒロは言った。本当に痛いです。当時の裁判所の競売記録には、それがお化け屋敷かどうかは記載されていなかった。ヒロさんは再撮影のために特別に家まで来てくれました。近くの近所の人たちは、この問題が公にならないことを願って、広報活動で個別訪問し、贈り物を送った。結局、事件はすごかった当初の競売価格より若干高値で落札され、総額は105万元となった。その時初めてアホンは状況から抜け出し、入札保証金を取り戻した。落札後の残金は支払われました。アホンさんはこの件のせいで中国中部の寺院で1ヶ月半ば暮らしたこともある。事件が終わってから約半年後、私は高尾から第17号線を通って大中市に向かう大型バイクに乗っていたのですが、大中市に向かう途中、湖尾市で重大な交通事故に遭いました。青信号で直進していたところ、内側車線から急右折してきた砂利トラックと衝突しました。私の全身は放り出され、砂利運搬車の下に転がりました。生き残れたのは幸運でした。一つだけ言えることがあります。人が死の瀬戸際に立つ前に、人生のランニングライトが現れるのは事実です。この物語の最後に、人生は決して完全にネガティブなものではないということをお伝えしたいと思います。きっと幸せになれることがあるはずです。簡単に死を選ばないでください。家族だけでなく、みんなも悲しい思いをするでしょう。私も鬱になったことがある。うつ病はうつ病であることも知っています。他の人はどうですか？言っても仕方ないですが、調整するには自分自身を頼るしかありません。私はそれを行うことができます。私もそれができると信じています。勇敢にマントラを教えてください。そのマントラは誰もが知っているパワー、幽霊との遭遇にはパワーだけではありません。不幸な出来事に遭遇すると、よりエネルギーが必要になるので、これからも皆さんがエネルギーに満ち溢れていてほしいと願っています。メッセージを残してからパワー、と言ってください。毎日からパワー、と唱えて、毎日ポジティブなエネルギーで満たしましょう。今日のプログラムはここまでです。メッセージボックスにさらに超自然的な話を入れました。メッセージを残して教えてください。あなたも私に貢献することを歓迎します。次回を愛しましょう。